にちは、お久しぶりです。今回は新キャラのティックが追加されたのでティックの解説をしていきたいと思います。このキャラは、トロフィー4000でアンロックされて、多分ほとんどの人が入手していると思います。で、このキャラなんですけども、スローはダイナマイクやバーリーと同じような投擲キャラですね。まあ、こんな感じ、通常攻撃はこんな感じですね。んで、必殺技が魚雷みたいなのを出してこれがノックバックする爆風回りって感じですね。まあ、こんな感じで、射程は多分同じぐらいかな、バーリーダイナマイクと。んで、なんか上に出したのを3つ分かれるみたいで、相手がいないときはこのように起爆せずに止まってて3秒ぐらいかな。で、相手がいるところに置いたら すぐ爆発するって感じですね。まあ基本はこんな感じかな。んで、今回このティックが世界一最速で500にすることができたんで、その小学戦を見ていきたいと思います。30秒か。ここら辺から見ていこう。488、3試合見ていきましょう。まずブロスライカーですね。周回炎で、この最大射程で戦うと強いんですよ。近寄られないようにしないと、近寄られると本当に起動時間も長いし、爆弾落ちるまでの時間も遅いんで、そのダイナマイクよりもなおさら近距離が弱いという、そんな感じですね。なんでできるだけ寄られないように意識して立ち回りたいですね。で、寄られた時はあれですね、寄られたらウルトを使って、その勝手に追いかけてくれるんで、それで押しのけてノックバックさせて遠くへ押しのけるって感じですね。まあそれ以外にも、ウルトは身代わりだったり、壁壊すようにだったり、相手をのけ押しのけたい時に、ゴール前から押しのけたい時に必殺技出して相手を下げさせるっていうような使い方もできます。こんな感じですね。んで、ティックは自分一人だとあんまり火力が出ないというか、 3発ずつ当てれることが少ないんで、できるだけ味方と協力して立ち回っていきたいですね。その起動するまでの時間があるんで、その後ろ側だったりに置いてあげて、で、味方の近距離とかに寄ってもらって、それで挟み込むっていうのがいいと思います。そんなもんかな。一人だとあんまり当たらないですね。こんな感じであんまり直撃は狙えないですね。置いているとこに味方が意図的に挟み込むような、そんな感じで当てていくと効果力が出ますし、効果力なんで、強いし、パワー7でも十分戦いますし、味方次第って感じですね。味方にキャリーしてもらってです、こんな感じですね。近寄られたら今みたいにウルトを置いてノックバックさせて、時間稼ぐみたいな感じですね。ここ守れんかったけど、で、最初のこの距離強い、この距離が一番強いし、相手がやれないというか、でも画面外から出てくるん で、これもウルトが来たんで、ノックバックさせてやられないように。あれ強いですね、ノックバック。ただ、置いた瞬間にじゃなくて、置いてから1秒ぐらい経ってから動き出すんで、魚雷みたいなやつは。なんで、そこは注意しておきたいところですね。なんで、ゴール前ギリギリとかで、やられたときに、すぐ、
すぐ相手をノックバックさせて押し返すってことはできないんで、まあそこは注意しておきたいところです。まあこんな感じですね。まあラスト小学生見ていきましょう。このマップ、まあ、新マップですね。新マップ今更やけど、ずっと夜中に追加されてやってきて、それで朝起きた人らはもう500がおるっていう状況やと思うんやけどもう眠いっすね、もう本当に。まあ世界最速目指してたんで、まあ良かったです。こんな感じかな。なんだっけな、スターパワー、ピックのスターパワーは、多分ピックの HP が通常より2秒早く回復する。なるほど。通常が5秒だったかな。5秒ぐらい。3秒か5秒ぐらいですぐ回復するみたいな感じですね。ちょっとフレンドバトルでやってみますか。フレンドバトルでどんぐらい早くなるのか、ちょっとやってみたいと思います。火薬が896。いや、ティックって体力低いっすね。今思ったけど、パワー7ね、ならね、ちょっと、もうちょい上がるかなと思ったけど、3080しかいかないしね。3080って言ったら一番多分低いっすね、体力。まあ、スロワーなんで、あんまり関係ないですけど、近寄られたらどっちにしろ体力多くても終わりなんで。まあ、ちょっとダメージもらって。ちょっと待って。すぐ溶けるやんこいつ。ちょっとダメージもらうかなって思ったらすぐ溶けるんで、もうこいつダメっすわ。こんな感じで攻略すぐ、マジですぐだな。普段3秒か3秒ぐらいなんで、本当に1秒だってすぐ回復するって感じですね。まあ体力低いしスロワーなんで、このこまめにこの間にもすぐ回復できるんで、まあいい感じのスターパワーだと思います。あ、この必殺技、使った後になんか、顔がこれで出ていくんで気持ち悪いっす。なんやろな、あの、なんか、マリオに出てくるあれみたい。あの、ワンワンみたいな感じこいつ。絶対パクったやろこいつ。この顔が出ていくときなんか跳ねるんすよ。これなんかめっちゃワンワンっぽくないっすか。まあどうでもいいけど。絶対ワンワン。まあこんな感じかな。まあこんな感じで終わりたいと思います。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。ではお疲れ様でした。おやすみなさい。